の1分ニュースでございます、ね、7月7日、昨日、一昨日かな、あのね、マネーフォワードっていう家計簿アプリですかね、家計簿ツールがあるんですけど、私、マネーフォワード愛用してるんですけど、もう5年ぐらいか。で、すごいね、なんか改正があったんですよ。画面がね、ガラッと変わったんです。で、すげえもうなんか、やべえと。まあ、見た目が変わっただけじゃなくて、なんか機能も全然変わっちゃったんで、機能も変わったっていうか、なんか省略された機能とかもあって、なんかあれなんか別物になっちゃったなと思って、どうしようかなと思ってたんですけど、まあね、だからあのアプリ版、スマホ版のマネーフォワードと同じようになっちゃって、俺だから今までスマホ版使ってなかったんですよ。どうしてかっていうと、パソコン版と全然違って、私が知りたい情報がスマホ版では得られないからスマホ版を使ってなかったんですけど、スマホ版にパソコン版も同じになっちゃったんで、じゃあスマホ版も使うかっていうふうに思ったんですけど、これが今日ね見たらね、びっくりしたんです。最初あれ読み込みできてないだけなのかなと思って、リロードしても旧バージョンが使えるんですね。元のマネーフォワードに戻ってました。なんかいろいろすげえ圧倒的な批判が殺到したらしく、戻したらしいんですね。でもまあいつまでこれが続くのかもわからないですけどね。いやでももしあのチェンジするとしても、なんていうのかな、使い勝手は変えないでほしいっていうか、できることはできることはそれにプラスして新バージョンにしてほしいよね。なんかこう新バージョンの方がこう機能が省かれてるっていうのはちょっとそれはおかしいよね。新バージョンにした結果前より不便になりましたみたいな、それって何なのかなと思って、嫌がらせなのかなと、なんか会員を減らそうとしてるのかなと、どうしか思えないようなねレベルのことをやってるんで、まあすぐ戻してくれたんでまだ良かったんですけどね、バカかなと、アホかなと思いました、ね。